皆さんこんにちは。今回は無印良品の付近に丸模様の刺し子をしました。で、今日で完成しましたっていうところまで動画にできればいいなと思っております。よろしくお願いいたします。はい、パッと見もう刺し子部分は全部刺し終わっています。で、刺し終わってアイロンをかけて、で、あと残ってる部分がですね、ここの端っこを見ていただきますと、こことかがちょっと糸がね、まだ出ておりますので、ここの糸処理ですね。この糸処理をこうパチンパチンと切っていけば、こちらの付近は完成という形になります。で、今回はその完成しましたまで動画に撮って、あとこれが完成し終わった後は、今まで無印良品の付近にこれだけではなくて何枚か差し越してきました。過去に動画にもそれは投稿して配信はしているんですけれども、改めて今までこういう無印良品に付近に差し越してきましたっていうことと、そちらの付近はもうある程度使ってるんですね。なのでその辺の変化なんかを見ていただければなというふうに思っております。ではまずはこちらですね。で、また改めてこれを見ると多分ピンとくる人が多いかなと思うので、これを見ていただきますと、これですね、お店ではこの形で無印良品に売ってます。で、私はここの端っこですね、ここが何もない、本当に全部色がないシンプルなものを選んで購入しましたが、これもう一種類あって、それはここのとこが色が入ってるんですよね。多分赤とか緑とかだったような気はするんですけど、真ん中のここの部分は同じです。ここの端っこだけです。ここの端っこに縁のところに色がついているのもあります。だからその多分2種類だと思うんですよね、売ってるの。それで私は、たまたまこちらを購入しました。もちろん色付きの方で買ってこっちに差し子する上ではこれを差し子するのと何ら変わりはない。ただ周りに色があるだけっていう感じなので、ここの中に関しては同じですので、そちらを買ってもできるとは思います。はい、ではまず糸を切っていきます。ちょっと近くにすぐあったのでこちらの糸切りハサミで切っていきます。で、この無印良品の付近に限らずなんですけれども、私は傾向としてはあまり真ん中の方では継ぎ足さないようにしてるんですよね。端っこのところまで来て端っこで終わらせる感じに刺すことが多いので、そうなるとこの糸の出てる部分が本当、周りだけ縁だけっていう感じになりますので、ここの周りだけぐるっとまず一周していけばいいっていう感じになります。まずこちら側の表側を、表も裏もちょっとわからないくらいなんですけれども、今上になってる面をまずぐるっと一周切っていって、でその次にくるっと裏にしまして、裏を同じように一周して糸を切っていきます。でこれは全然刺し子とは関係ない話になるのですが、今ちょうど、午前中なんですけれども、ちょうど動画を撮れるようなタイミングがありましたので、今撮れると思って動画を回しております。ただ外の多分これなんかなんていうんですかね、お庭の手入れというか草刈りみたいな機械の音が結構してるんですよね。だからそれがマイクというかこの動画にどれほど入ってるかがちょっと私も今リアルタイムではわからないので、できる限りその音はノイズ除去をしてお届けしようとは思っておりますが、もしなんかいつもと違和感が万が一あった場合は、草刈りしてたなっていうことでご理解いただければと思います。あとですね、今ちょうど
なんか選挙の時期なんですよね。だからなんて演説的なあれがたまに聞こえることがあって、対処できれば一時停止とかしてショートカットしますが、微妙に入っていたらすみませんっていう感じですね。はい、今ちょっと話しながら裏に返してぐるっと一周したんですけど、なんかこっちはなかったですね。こっちは大丈夫そうですね。もう一回ちょっとね、こっちも確認しますね。ここが残ってましたね。ざっくり見てみて、多分、はい。あと何かっていうか、ちょっと見落としがあったらその都度切ろうかなとは思うんですけれども、はい。一通り今、糸の端っこを切っていきましたので、全体的に見ていただきますと、ちょっと端っこがね、出てしまいますが、雰囲気を見ていただければこのような感じで、無印良品の付近に丸模様の刺し子が完成いたしました。はい、こちらが今、表か裏かわからないですけど、刺し切っている私もわからないですけれども、はい、このような感じで、はい、逆側を見ていただきますと、でもこっちが裏かな。でも私、あまり表と裏で、針目の幅とかそんな変えないんですよね。これ無印良品だからっていうことではなくって、晒しに刺し子する時でも、教科書的に言えばね、ちょっと違うとは思うんですけど、私の好みというか、私が刺す上では、あんまり私表と裏の針目は変えないんですよね。気持ち的にはどっちも表に見えるくらいな気持ちで刺したいみたいな感覚なので、はい、ちょっとアップで見ていただきますと、このような感じですね。基本的にはシンプルな、もちろん無印良品だからこそのシンプルなんですけど、シンプルなね、こういうまっさらな布巾なので、それを、自分なりにちょっと彩りを添えると、このような感じでなります。では、まずこちらは完成いたしましたので、今まで私何枚かすでに刺してきましたので、せっかくですので、それをちょっと並べてみようかなと思います。今回がこちらになりまして、こんな感じで並べていこうかな。で、まず同じ丸模様シリーズで並べていきますと、大きさ、配置同じです。円の大きさ同じですね。もうこの、私が無印良品の付近に刺し子する上で、だいたいこのバランスの丸い大きさはこれがいいなと思っても作りましたので、もう配置と模様、円の大きさですね。それはもうこれで、もうずっとこれじゃないかなと思います。晒しにするときはもうちょっとちっちゃいんですけど、シンプルに丸模様を刺し子するときは、晒しにですね、するときはもっとちっちゃくするんですけど、無印良品はもうちょっと面積がそれより広いですし、なんとなく目が粗いので、目っていうかこれですね、ここのね、粗いので、刺す好みの問題なんですけれども、ある程度大きさがある方が私は刺しやすいなというふうに感じましたので、それのバランスを考えた時にこれくらいの大きさが私はベストかなと思いまして、はい、こんな感じ。これは同じ丸模様で色を変えております。一番手前が単色で刺すとどうかなっていうふうに思ったので、紫の単色で刺してみました。そしてあとこっちもグラデーションなんですけれども、こちらの方が淡いですね。オレンジ、緑、水色ですね。ちょっと白っぽい色も入ってますけど、これが淡い感じですね。淡いのが好みな方はこういうのもいいかもしれないですね。で、あとは今回作ったこっちもグラデーションはグラデーションなんですけど、こちらの方が色がこっちよりはね、こちらよりはこちらの方が色が乗ってる感じですね。このあたりは好みですし、あとはなんか気分によってね、使い分けとかしたりして、で、
これは差し子をしたからとかそういうことの問題では何でもなくて、この無印良品の付近の特徴がゆえに、こういうところはボサボサしてきます。差し子するしないに限らず、こういう付近です。無印良品の付近は使い込んでいくと。で、差し子部分に関しては、これそうですね、1、2ヶ月どころではないですね。半年経ったかな。ちょっと定かではないですけれども、でも、使い方、私ども無印良品の付近の使い方は、目隠しにするか、下に敷くかのどっちかが主なので、そんなに、なんていうかな、汚れたりとかはそこまでするような使い方ではないです。で、お皿拭きも当初はしていたんですけど、お皿拭きはこの前作った白雪布巾の方の布巾とか、あとさらしに差し越したものの方が最近はメインで使ってるので、こっちは目隠しの方が多いですね。で、差し子部分の変化っていうことになると、こういうとこですね、糸の端っこのとこがちょこっと出るかなくらいですね、一目分くらいがこう洗ったり、布をちょっと引っ張ったりとかすることで一目分くらいピロッと出るぐらいですかね。でもこれは2本重ねてるので、特にここの模様が途切れてしまうこともないですし、重ねてるのでここは。で、一目くらいは出ますけど、この後にビラビラビラってほつれることもないので、ここ止まりで、模様の描かれ方としてはちゃんとこのまま持続している感じはあります。ちょこっとここのあたりがピロッとするかなぐらいな感じですね。はい、ということでまずは丸模様ですね。丸模様だと、はい、このような感じでございます。色違いで。次がそうですね。じゃあ一番最初に刺した模様をご紹介すると、無印良品の付近に多分一番最初に差し越したのはこれだと思うんですよね。この模様を一番最初に私は差し子して、でもこれは過去の動画でも話してますけど、でも多分10ヶ月前とかそれくらいになっちゃうし、いつの時点で私のこの動画を見てくださる、皆さんが見てくださるかはちょっと多分時期とか違うと思うので、改めてちょっと過去の投稿とも被りますが、ご紹介させていただきます。これが一番最初に無印良品に私の記憶では多分これだと思います。で、きっかけは多分前回の動画で話しながら言ったんですけど、曲線の模様を描くようになって、でこれがミルームの刺し子講座を受講した時の課題ですね。これでこの描き方を分かって、曲線ってこう型をこうやってこう合わせてこう描くのねっていうのがこれで分かったので、それでなんとなく曲線もやってみようかなみたいな気持ちになり、それでこれで練習したことをこれ無印もいいんじゃないって思って、同じようにこれに書いたってことですね。で、この辺は好みなんですけど、これはさらしはやっぱりこう直角にこう正方形かちょっと長方形の切り方にもよりますけど、こう角がねしっかりしてるので、こう縁を取って、でその中に収まるようにみたいな感じで基本はさらしはしますけど、こっちの無印良品の付近はもともとここが丸いので、ここがね私難しかったんですけど、どういう模様が合うかっていうのはちょっとねあんまりわかんない、ピンとこなくて、あんまりやりたいなと思いつつできなかった理由ではあるんですけど、でもこういう曲線の模様を練習したことによって、もう端っこまで敷き詰めちゃえばいいんじゃないのかなって思ってやってみたら、案外いいんじゃないっていうふうに自分の中で思ったので、それでこういうふうに作ってみました。はい、これが一番最初ですね。だからこれが多分使い込みの中での一番古いというかものですね。それでも模様自体はちゃんと
維持されてますし、先ほど言ったような感じですね。端っこがちょっと出てくるくらいなだけであって、あとどうしてもこの無印の特性上、こういう端っこのこういう味わいは出てきます。ボサボサな味わいは出てくるのは、これは無印良品の布巾の特徴っていうことですね。はい、こういう感じの変化はあります。でも模様自体は、差し子部分の模様自体は綺麗にというかちゃんと維持はされております。はい。これが一番古いというか一番最初に作った無印良品の布巾になります。でちょっと順番はどうかは忘れちゃいましたけど、同じくさらしと無印良品に両方書いてみましたシリーズとしてこちらですね。これとこれが同じ模様になってます。同じというかちょっとあれが違うかもしれないです。これはさらしの方よりも無印良品の方が型を多分ちょっと一回り大きく作ったかもしれないです。ここのカーブの感じがこっちの方が大きく緩やかな気がします。はい、こっちがさらしバージョンで刺してみまして、でこれを参考にしてちょっと大きめにして無印良品の布巾にするとこのような感じでございます。これもこれはこれもグラデーションなんですけど、青と紫のグラデーションで、どちらかといえばはっきり色が出るタイプの糸で刺すとこのような感じです。はい。で以上がまず曲線ですね。曲線で唯一直線で刺したものがこれですね。充実編みですね。これはですね、だからこれ刺す時も今まで丸模様とか丸模様などの曲線の模様ばっかりだったので、ちょっと直線ある模様だったらどんな風に出るかなっていう実験的な感じでこちらを刺し子してみました。でこれに関しては刺しながら話しながら、多分なんか自分なりに気をつけてる刺す上でのポイントを話してる動画が確かありますので、それは説明欄にリンクを貼っておきます。はい。ちなみにこれ裏ですね。なんでわかるかっていうと、この模様に関しては針目の間隔を一定にあえてしてみたんですよね。これも一つのなんていうかな、お試しみたいな感じで。円の模様に関してはここからここまでをね何目で刺そうみたいなことは私は無印の付近に関してはあんまり考えずに刺してます。一方で直線、これは直線だったので、これはちょっと考えて刺してみようかなと思って刺しました。でここが糸が交わるんですね。ここがクロスがこれ出ているので、なのでこれが裏です。だからこっちが表になります。このクロスの仕方も統一して刺しているので、これはこれで非常に気に入ってる模様です。案外直線の模様もいいんじゃないっていうふうに思った印象があります。これは、ライトグレーの糸で単色で刺してみて、どちらかといえば色がはっきり見えるタイプの糸で刺しております。このような感じですね。これはいつも目隠しに使ってるので、あんまりねそんななんかくたくたはそんなにしてないですね。ただふわっと上にかけてるだけのもので使ってるので、そんなに汚れてもないですし、あんまりなんかボサボサボサっていう感じもそんなにはないですね。使い方にねよるかと思うんですけど、はいはい、このような感じです。はい、では以上が今まで私が無印良品の布巾に差し越してきたのを合わせてというかね、たまたま刺した機会がありましたので今回なので、ちょっと今までのものがこんな感じで作ったのがありますっていうご紹介ですね。
とあと丸模様ですね。丸模様がこれとこれと一番最近作ったもの、出来たてほやほやをちょっと一番手前にしてみますね。はい、こんな感じでございます。はい。まあね、なんか刺し子付近ってこうやって並べるとなんかね可愛く見えるんですよね。これただの自己満足で申し訳ないですけれども、今まで作ったの6枚かな。はい、もしかしてまだあったかもしれないですけど、ちょっと見繕ってというかある分を集めて一回洗ってアイロンかけて、ちょっと今回は持ってきたら、これでも多分これが全部かなとは思うのですが、はい、無印良品の付近に差し越してみるとこんなような感じになりますので、皆さんもなんか気に入った模様とか、あと無印良品を結構付近使ってる、でもちょっとなんかワンポイント自分らしい付近にしたいなっていう時は、こういう差し子をするっていうのもね、方法ありますのでと思いまして、ちょっと改めてご紹介動画という感じで撮ってみました。はい、次回はまた刺し子付近を他の作っているものもありますので、そのあたりのご紹介だったり、あとその時に作っているものを実際差し子しながらね、今日もちょっと実際差し子するっていう動画なかったので、次回あたりはなんか実際差し子しながら撮れたらいいなというふうには思っております。はい、ということで本日の動画は以上となります。もしよろしければチャンネル登録や高評価をしていただきますと、このように動画にする励みになりますので、よろしくお願いいたします。最後まで見ていただいてありがとうございました。